馬がついえてから早20年、太平をむさぼる江戸の町、その近海に浮かぶ島がある。人々は浪人街と呼び蔑む。その島には無頼の戸が救い、無法の者が闊歩する町があった。公儀の目も届かぬその町は、いつしか覇業を名乗る者どもに支配され、利天橋と称するほどに変貌を遂げていった。今利天橋で新たなる矜持が始まろうとしている。覇王丸、
彼らが悲願のため死んでもらうわ。いざ尋常に。やめてもいいんだぜ。完勝。未熟だな。イラつくんだよ、てめえ。いざ尋常に勝負。やめてもいいんだぜ。勝負あり。パオーマ。未熟だな。から飛んでみ。いざ尋常に勝負。やめてもいいんだぜ。我が剣技一点の曇りなし。こっちよ。私はここ。そう、そのまままっすぐ。暗黒の闇が、黒い力が、破壊が来るの。どうか、あなたの力で、邪悪な力を止めてください。破行三人衆を。
命の無駄遣いはよしな。いざ尋常に勝負。未熟だな。私に出会ったこと、いい思い出にしてね。いざ尋常に勝負。やめてもいいんだぜ。勝負あり。パオーマ。我が剣技、一点の曇りなし。汝、孤独を受け入れよ。いざ尋常に勝負。あがなえ。あの、やめてもいいんだぜ。未熟だな。20年ぶりね。またあなたの力が必要になったの。その中にはあなたが探しているアスラとシキノコ、ミコトもいます。する話をよく聞いて。20年前、邪悪な意志の元となった人物が現れたの。名前はおぼろ。その人物は今の世の中を混乱させて、強い者だけが生き残る国を作ろうとしているわ。その時におぼろは邪魔になる私たち光の巫女を恐れて封印したの。お願い、私はもうこれ以上動けないから。でももう一人の光の巫女、彼女ならきっとあなたの助けになるはずよ。彼女はこの先で長い眠りについている。お願い、あの子を助けてあげて。名前はリムルル。私の妹なの。
悲願のため死んでもらうわ。いざ尋常に勝負。チェッ。やめてもいいんだぜ。やめてもいいんだぜ。あんた死んでもその面ぶら下げてられるかい。いざ尋常に勝負。やめてもいいんだぜ。
我が剣技、一点の曇りなし。あんまりはしゃぐなよな、俺の町で。いざ尋常に勝負。でもいいんだぜ。勝負あり。魔王ま。完勝。未熟だな。やってやる、自転車でやる。いざ尋常に勝負。でもいいんだぜ。未熟だな。できればやりたくないんだがな。いざ尋常に勝負。やめてもいいんだぜ。行くぞ。我が剣技、一点の曇りなし。
あうあう人呼んでつむじ風の画寮様とはわしのことよ。おういざ尋常に勝負剣技一点の曇りなし。我らが悲願のため死んでもらうわ。いざ尋常に勝負。やめてもいいんだぜ。やめてもいいんだぜ。我が剣技一点の曇りなし。Thank you.
自然の断りに従って運もしねえや。いざ尋常に勝負。決断。Thank you.
Oh.